はいの、パラプンテ J リーグサッカーチャンネルのツッツンです。ということで今回は前半得点必須、その理由はと、いうことで水戸対長崎のマッチプレビューですね、やっていこうと思います。よろしくお願いいたしますと。ということで、まあ極力この試合は先手必勝で、逃げ切りたい、まあ追いつこうと思ってもみたいな、ゲームになるんじゃなかろうかっちゅう、感じで思っております。まあその理由についてこの後話はしていくんですけどもね、まあ長崎もね、いまいちこう乗ってこないなっちゅうのがありますね。九州ダービー熊本戦でね、勝利はしたんですけども、前節はドローということで、やっぱり連勝しないとなかなかね、上にはいけないというのはありますんで、まあ上位追走に向けて、そして確実にこうプレーオフ圏内入るためにもですけどもね、この試合勝ってほしいところにはなってきますけどもね。はい、ということでやっていきましょうかね。まずこちら、水戸対長崎と、いうことで、水戸現在勝ち点が33で16位ですね。で、対する長崎は勝ち点46で5位というのが両チームの今シーズンの、成績にはなってきます。で、下の方に出しているのが、直近5試合の結果ですね。直近5試合、水戸が3試合連続スコアレスドローと、いうことで、まあ、逆に不気味ですよね。逆に不気味感が、ありますけど、その前に山形で 3-1 で勝ってますし、まあ、岩城には3得点決めてはいるんですけども、しかしまあ大宮、ヴェルディ、熊本中ところに3試合連続で引き分けということなんで、まあ、水戸も残留争いをしているチームになってきますけども、まあしっかり直近4試合は、負けがないというところなんで、ちょっとやりづらい相手かもしれませんね。で、対する長崎ですけども、直近5試合が1勝2分の2敗ということで、やっぱ連勝が欲しいですね。熊本戦いい形で勝つことができたんで、ね、岩城戦もしっかり勝ってほしかったところなんですけども、というところ、まあ長崎には大砲のファンマ選手がいるんですけども、この試合はスコアレスドローということで、まあ、水戸、栃木、大宮中、ここからなかなかね、残留争いをしているクラブとの3試合なんで、まあやっぱこの時期で残留争いをしているクラブはやりづらいですよね。ということで考えていくと、まあしっかりこの試合勝ってね、まあ残留争いをしているってことは確かにやりづらいっちゃやりづらい相手にはなってきますけども、まあ下位に沈んでいるクラブにはなってきますんで、まあ本当プレーオフ圏内に確実に入るためにもですけどもね、ここから3連勝はマストじゃなかろうかっていうのは思いますけどもね。はい、そしてこちら、これが、両チーム前回スターティングメンバーにはなってきます。で、水戸の注目選手でいうと、ここに名前がない選手ですね。まあ寺沼選手ですよね。やっぱ寺沼選手に関しては要警戒選手ということで、まあサムネの方ですけどもね、絶対これ先手必勝でやっていこう、さっき話はしましたけどもね、前半得点必須って書いてますけども、寺沼選手、まあスーパーサブ的にですけどもね、寺沼選手が出てきたら嫌ですよね。まあこの選手本当にフィジカル能力は高い選手で、推進力もあります。まあファンマ選手にこうもっとスピードが、ついた選手と思ってもらったらいいのかなと思います。本当にロマンがある選手ですよね。推進力もあるし、フィジカル能力も高い選手にはなってきます。まあもしかしたらこう先発で出ることもあるかもしれませんが、ただ寺沼選手もやっぱ途中からの出番が確か多かったと思いますんで、ね、スーパーサブ的に寺沼選手が出てくるかもしれませんって考えたらですけどもね、やっぱりね、寺沼選手が出てくる前に先制点は上げたいというところ、本当寺沼選手に関してはもしかしたらもう来年はね、 J2 にいないかもしれません。まあ来シーズンは J1 のクラブどっかに、ね、引き抜かれてもおかしくないという選手にはなってきますんで、まあ、ちょっと個人的には見てみたい選手にはなってきますけれども、ちょっと活躍だけはこの試合は、ご感銘をちょっとこうなってきますんで、まあ、寺沼選手がね、出てくる前になんとかしたいですね。で、あとは武田選手ですね。まあ現在 J2 のアシストランキング上位にいる武田選手、まあ、セットプレーでのこの選手のキックの精度も高いですし、まあ、展開力もある選手なんで、まあ、ゴール前で変なファールしてですけども、武田選手にこう決められるみたいなところは避けたいですよね。ってことで、まあ、セットプレーの時は、武田選手は要警戒選手の、1人にはなってきますよね。はい、J2 専門チャンネル、そしてゲーム実況チャンネルは動画概要欄からよろしくお願いいたします。そして次こちらですね。これが、両チーム数字的な話にはなってきます。まあ、チャンス構築来るというところにはなってきますけども、ミッドはまあ見てわかるとおりですけども、まあ、数字的にあんまり、よろしくない数字が並んでおりますね。まあいい数字はなくて、大体平均よりも、悪い数字が並んでる。まあ、攻撃の回数が9位っていうのが、まあ、一番いい数字と、ね、いうところですかね。で、
長崎の数字で見ていくと、まあ、シュート成功率とかね、この1試合平均の得点数に関してだいぶ上がってはきておりますよね。上がってはきているけど、なんか上がってるんだけれども安定はしていないからというのがありますね。 前回の熊本戦みたいに4点取ったゲームがあるかと思えば、前回学戦みたいにドローみたいな感じで、まだチームの中にこう波があるじゃないですけどもね、チュンもありますし、あと、まあ、そう話してなかったけどグティエレ選手ですね、グティエレ選手がね、長崎移籍ということで、まあ、J2 の中では結構ね、衝撃的な移籍じゃなかろうかという選手にはなってきます。まあ、バウド選手もいますし、まあ、外国人センターバックで2枚やっていくんですかね。バウド選手と、グティエレ選手の2センターバックでやっていくのが、まあ、ウラレッツのショルツホイブラテみたいな、外国人2センターバックの誕生か、もしくは、まあ、セットプレーで強みが出せるクシビキ選手もいます。まあ、センターバックのところね、カイケ選手が移籍はしていたんでね、どうするかと思っていたんですけども、まさかね、センターバック枚数的には足りているんですけどもね、さらにこうフィジカル能力が高いグティレ選手を取っていくということなんで、ちょっとこの辺はですけどもね、楽しみっちゃ楽しみですし、まあ、カリル監督ね、いきなり使ってくる監督ですもんね。中村選手も、そしてね、あのマルコ選手も、まあ、いきなり使ってきた選手にはなってきますんで、もしかしたらグッティレスいきなり先発もあるかもしれません。ちょっとこの辺はですけども、楽しみの、一つじゃなかろうかっていうのを思いますけどもね。はい、そしてこちら、これが得点パターン、失点パターンにはなってきますけど、まあ、ミッドはやっぱセットプレーが9点、そしてクロスから、7点取っております。まあ、アシスト能力が高い、さっき言った、ね、武田選手ですね。武田選手もいますんで、まあ、セットプレー、まあ、草野選手もそうですけど、やっぱクロスに対して合わせるのが上手い選手何人かいますんで、そこら辺はですけどもね、長崎も変なところでファールを与えないという守備が重要にはなってきそうですよね。で、まあ、長崎もね、前々回熊本戦ではセットプレーから得点生まれていますが、ちょっと最近ね、セットプレーからなかなか点が取れていません。まあ、13得点で一番多いんですけども、この間久しぶりにこう、ね、中村選手の、ね、セットプレーからコーナーキックからファンマ選手が合わせるシーンが確かあったと思うんですけど、まだファンマだったかな、確か誰か合わせたという試合がありましたけども、ということで、まあ、セットプレーが得点多いんですけども、ちょっと最近はですけどもね、この間の1点以外は、数的には減っています。まあ、クレイソンの移籍がこの辺は大きいのかもしれませんけども、一応セットプレーが得点が、長崎が多いという数字になっておりますね。で、失点パターンですね。失点パターンで見ていくと、一応こんな感じというところ、ミッドはクロスとかやっぱセットプレーが失点率が高いし、まあ、30メートル未満のパスっていうのは、これだから状況によるんで、なんとも、解説がしがたいんですけどもね。てことで、まあ、ミッドもまんべんなくというかですけどもね、まあ、失点が多いチームになってきます。まあ、長崎もですけども、さっき言った、セットプレー、それこそグティレス選手が加入はしておりますんでね、まあ、グティレス選手が出ればですけど、セットプレーで、まあ、さらにこう強みが出せるんじゃないかっていうのありますんで、そこはちょっと期待したい一つにはなってきますよね。はい、で、選手ランキングということで、これが、チーム内得点王になってきますけども、寺沼選手がやっぱ7ゴール上げているんですね。またこの選手ちょっと見ない間にこう得点数が伸びておりますけども、寺沼選手ね、いや本当ロマンがあって、いや僕好きなタイプの選手ですよね。こうフィジカル能力があって、高さがあって、身長体重もあるということで、僕ねこう高さはあるけども体重がない選手ってあんまりこう好きじゃ、ないんですよね。こう高さはあるけどもね、体重が、ね、あんまり軽すぎてみたいな、はなんてこうね、モデルさんみたいな選手ってあまりこう好きじゃなくてですけどもね、寺沼選手、まあ、このフィジカル能力も高いし、やっぱ身長、体重がやっぱ合わさってね、それこそ、まあ、本当空中でこうぶれないじゃないですけどもね、こう競り合った時にこう体がぶれないじゃないですけども、それも結構体重に、関与してきますんで、やっぱこう身長、体重の、バランスっていうのは結構重要なんですけども、寺沼選手に関してはですけどもね、しっかり体重もあるし、身長もあるし、まあ、推進力もあると、ね、いうことなんで、この選手出てきたら嫌ですよね。でアシスト、ね、アシストで言うとですけどもね、やっぱ武田選手6アシストで、安藤選手が4アシスト決めているんですよね。まあ、2トップの一角に入る選手が、入ることが多い安藤選手になってきますけども、4アシストということでございます。これが、両チーム得点と、まあ、アシストの、チームのトップということになってきますんで、で最後、これが、90分間監査の平均スタッツには、なってきます。まあ、水戸のいい数字は、まあ、これっていうのはないけども、ただ、まあ、インターセプトの数が、1試合平均でリーグ7番目に多いということなんで、この辺は、まあ、長崎とあんまり差がないですね。長崎も6位で 1.5 なんで、あんまりこの辺は差はないんですけども、まあ、数としては多いというところですよね。で
意外とこう30メートルライン進入回数は8位ということなんで、結構ねファイナルサードのところは、進入してくるというところ。しかしまあこう30メートルのファイナルサード超えた後のエリアライン進入、これがなかなかできていないというところなんでね、この後ですよね。だからミドの課題っていうのはこの30メートルライン進入回数は多いんだけれども、その後のエリア内進入まではなかなかいけていないという数字にはなってきますんで、まあ長崎もこの試合もですけどもね、エリア内進入する前にミドを止めたい。まあやっぱこうなんだかんだでサッカーってエリア内まで進入されると、失点の可能性は高まってしまうんで、その前止めることができるかどうかというところは課金になってきそうですけどもね。はい、ということで今回以上になりますね。以上パラプンテジェルサッカーチャンネルのつっつんですよ。よかったらチャンネル登録さな。